漫画一本堂やっていきます。今回は次の出版社に乗り込んでいきます。ここですね、最終社行きましょう。オポチュニティ社もあるんですけどね、まあこっちからですね。金は28億。今回の選考で快楽王先生の作品が新人大賞受賞しました。新人大賞あざす。800万ゲット。新人大賞取ったの久々ですね。これからちょっと作業効率高めていかないと面白い漫画作れないですからね。一発ファンタジー行ってみますか。ボリュームめっちゃ多いですね。ファンタジー魔王で王道漫画、これを作ろう。57作品目、魔王幸子の圧迫面接。これゲーム発展国の時にも出したんですけど、その時にめっちゃ売れたんで漫画でも出していきます。かなり難解なストーリーのファンタジーですね。果たして主人公は魔王幸子の圧迫面接を耐えることができるのか、読み切り以来来てます。連載までもパパッと行きましょう。これもすぐ渡していいっすか。7作品余ってんすよね。名探偵船渡しとこう、傑作なんで。魔王とファンタジー絶対組み合わせ普通以上であることは確か。ファンタジー、これは中高女装向け。お、傑作の組み合わせでした。これいいんじゃないですか。体力も80ありますからね、無限に書きます。完成しました。画力755、キャラクター436、ストーリー536、個性283、絵の出来は世界最高峰を自負しています。素晴らしい漫画になってますね。これで連載できればいいんですけど、ボリュームが多すぎてなかなか。もうちょっと作業効率上げないときつそうですね。ストックで買い物、なんだこれ、チンパンゾを購入。体力10プラスで他は全部20上がる。あ、買っちゃった、ミスった。あ、でもまあいいっしょ、強いっしょ。原稿料600万、総合評価もある。最終社一気に親密度4になりましたね。早くないっすか。なんかまだ読み切り一つしか渡してないですけど、新人賞取ったからか。で、本棚と比べてチンパンゾーはどうなのか比べてみよう。チンパンゾーは、あ、本棚より全然強いっすね。チンパンゾー最強っすね、これ。こっからチンパンゾーの時代来ます。作業量増えるのがでかいわ。ハイトーン。じゃあ漫画もう一個描きますか。初挑戦のやつをどんどん描いていこう。青春国語、海賊いいっすか。海賊、王道漫画海賊、大海原。これはもうジャンプには欠かせない漫画ですね。58作品目。完成しました。ドラゴンピース Z。確実にこれはジャンプの覇権を握ることができます。ゴムゴムの実を7つ集めると、全身ゴム人間にしてくれるという話を聞き、少年たちは、海賊となり、海へ出かけます。テーマ海賊。これは少年層向け。先生に新たな連載を任せようということになりました。もちろん引き受けていきます。ドラゴンピースで行こうかな。いけそうだったら。あ、傑作の組み合わせだった。勝てるこれ。ボリューム的にも意外といけそうですよね。画力494、キャラクター621、ストーリー575、個性744。個性がめっちゃ高い。チンパンゾーもう一個欲しいな。売ってないか。何これ、駐車場購入5億。駐車場どうなん。家の中に駐車場作るんですか。いりますか、駐車場。全体的に上がるか。ただ漫画講義室の方が作業量10上がるし強そうですよね。ちょっと漫画講義室でいいかな。300超えが3つになりましたね。ドラゴンピースか魔王幸子、迷うな。まあ、でも全体的なポイントで見るとドラゴンピースの方が高いですからね。魔王幸子の圧迫面接は構成がちょっと低いか。じゃあこっちへ行こう。ドラゴンピース。快楽王先生、そろそろ3回目の増築をして部屋を大きくしてみませんか。マジか。これ以上大きくなるんですか。それは嬉しいな。連載版に行ってほしかったな。で、プランは、流行を喋る。背景を書き込む。ジュースを飲む。速度優先。これで行ってみますか。増築工事どんぐらいかかるの ?3 つのプランがあります。倉庫。3人用アシスタント部屋。2人用アシスタント部屋。アシスタント3人いる方がいいのかな。機材を置いた方がなんか効率良くなりそうじゃないですか。そう考えると倉庫でいいんですけど。いや、でもアシスタント雇うか。2人をアシスタント部屋で行きましょう。大きい本棚置けるんで爆上がりですね。で、コピー機もちょっと買っときましょう。ドラゴンピース初週6位。まあ最初こんなもんでしょう。どんどんバトルが
白熱していきますからね。で、アシスタントで飛びます。15名。一番まっそうなのはこいつか。芥川航路だ。ちょっとあと一人が弱いやつしかいないんですよね。雇う価値もないクズばかり。横森モーリントンしよっか。まあアシスタントが多いと知識結構入るんですかね。で、結構1日ぐらい余裕があります。第2話6位。ちょっとハーモニーの回を連発していきましょう。あ、チンパンゾー入荷してる。ただこれを買っちまうと金が1億だけになってしまう。でも買うしかない。パーチン作業量も100ぐらい上がってますからね。チンパンゾーのおかげで一気にだいぶ進化した。で、体力も多いし言うことなし。第3話目5位。なかなか手強い。ドラゴンピースを持ってしても5位ですか。まあ、最初はちょっと逆的な感じなんで、ちょっとこっからですね。次は、ハーモニーの回。これもなんかあんまり教えてくんなそうなんで、調べようかな。調べていいっすか。まずはベスト3に入っていきたいですね。テレビ取材。アニメ化まではサクッといきたいですね。アニメ化とか映画化とか行けば、発行部数も爆盛りですからね。第5話目、7位。ハーモニーの回なのに。なんで？知識のコンボ調べたんですけど、めちゃくちゃありますね、これ。こんなんのって感じ。ちょっとウキウキの回狙っていっていいですか。1話完結プロローグ平凡。1話完結の回を181問使います。まあ打ち切りにはならないでしょう。新人賞も取ってますからね。大賞はいずれ取れればいいですから。第6話目6位。ドラゴンピース Z ですが、第1巻発売されました。まあでも売れ行きはまあまあいいですね。77万冊売れました。大好評御礼。7話目5位。5位と6位ばっかですね。全体を書き込む熟練度アップ。プランがどんどん成長します。ドラゴンピース Z がネット中心にブームになってます。もう Twitter でドラゴンピースの絵しか流れてきません。考察界隈も賑わってますね。重曹のも熟練度上がりましたね。モンスター一気に3本飲めるようになりました。10本ぐらい一気に飲めるようになりたいですね。ドラゴンピース、ラジオドラマか。ドラゴンピースはノミネートされませんでした。結構知識余裕あるんで、もうちょっと高めのコンボ狙っていってもいいですね。1話完結回、プロローグの回、平凡の回と続いたことで、次回はギアウキの回になりそうです。そして3位、上がってきましたよ。このストーリー援護やってみますか。500万。どんぐらい上がるんだろう。もう500万だったら、発車がないですからね。イラスト集発売。そろそろ4倍速ぐらい欲しいですね。一つの連載終わらすのに2時間ぐらいかかってますから。お !1位となりました。さすがギアウキの回。初の1位。で、知識841。ほぼマックスあるんで、スッキリの回いきますか。静かな回、激しい回、落ち着く回。このコンボ。ストーリー援護なんか20ぐらいしか上がんなかったんで、微妙ですね、これ。第10話、2週連続の1位。やっと乗ってきましたね。ドラゴンピース Z のグッズ。子供向けのグッズですね。6位に下がってしまう。静かな回、激しい回、落ち着く回と続いたことで、次回はスッキリの回、加藤浩二が出てきます。人気3位。スッキリの回2位。画力880。今回めっちゃいい。第1位。3回目の1位。お、第15話目も1位。2週連続取ってますね。対象ワンチャンあるか。で、注目を。本棚からチンパンゾーの書庫。激しい回、場面転換の回、静かな回。次回は大波乱の回。フリーザ VS ビッグマム。絶対見てくれるな。お、大賞にノミネートされました。1位4回取ってますからね。全然可能性はあると思いますけど。コミックスも1000万ぐらいはいきそうですね。あれ、一気に下がった。7位。フリーザ VS ビッグマムが全然。はまんなかったらしい。危ね、体力8だった。しかし、モンスターを注入し、49。回想シーンの回いきますか。海賊王ゴールドロジャー、白ひげ、ピッコロ大魔王。この3人が暴れ狂っていた時代の話ですね。それを書いていきます。場面展開の回、緩和球団の回、回想シーンの回。次回は大団円の回。隕石が降ってきて全身で大団円という風になりましたが、
ヤムチャがドラゴンボールで全員復活させました。第3巻発売。対象選んでくれ。でもちょっときつそうですね。桃川桃美18歳。もうどんどん下から天才が現れてくる。やってらんないっすわ。自分こそが天才だと思っていたのに。自分はなんてちっぽけなんだ。7位。500万冊突破。キャラクター新記録915。そろそろ1000いきそうですね、どれか。ジュースを飲む10クレンドアップ。モンスターとビールを一緒に飲んでいきます。ドラゴンピース Z を題材に使ったアトラクション。あ、ちょうどいい感じですね。船のアトラクション、いいですね。ゴーイング悟空号、アトラクション化していきます。4位。なんかジェットコースターみたいに、上がっては下がって、上がっては下がって、繰り返します。8個ブス、100万増えました。なんかずっと4位ですね。停滞期。画力950。すさまじい画力。1位届かず2位。漫画評論家たちもこぞって絶賛してます。鳥山明さんから素晴らしいと言われました。ドラゴンピース Z 海外発売。3週連続に1000万冊突破。1000万は普通に行くようになりましたね。どんな漫画を書いても1000万いきます。ちょっと一回海外展開戦略言っていいですか ?1 億2000万。これでどんぐらい増えるのか。金に余裕がありますからね。最終射対象。ま、これ無理だろうな。佐賀木下。32歳。年上も強いし、年下も強いし。もう終わりだ。今回の原稿は全てがうまく噛み合った。プラン海外展開戦略を実行したところ、何が起こる?海外で知名度が上がった。はい。効果がわからない。チンパンゾーレベルアップできますね。全部わかりました。カイロゾー注目し続けると。カイロゾーってなんだ?まだそんなないぞ。あ!来た!最強のアシスタント、チンパン G。プラン、アニメ化交渉。ちょっと速攻アニメ化しようかな。作業量32、デッサン35。マチューセツ漫画学校、首席で卒業。他のアイテムをレベルアップさせないと、アシスタント強いの出てこないですからね。じゃあ、横山毛利のこいつ、解雇します。でもこいつをなんか、作業量とデッサン、雑魚い割に、454万も、突き取っていってんですね。こいつ解雇してもいいな。解雇。さよなら。チンパンジー、月給1500万。ありがとうございます。普段のバナナをペンに持ち替えて頑張っていきたいと思います。よろしくお願いし、もぐもぐ。ペン食ってますね。作業量400超えました。デッサンも400。31は2。26歳の誕生日。まあ、まだ若いですから自分も言ってね。これからですよ。1位がちょっと、ここ10話ぐらい取ってますね。あと3週で終わりか。いい作品にしたい。なんだかんだ2000万ぐらいはいきそうですからね。超記念冊子をゲット。5000万。まあ、4巻漫画を描くっていうのは非常に難しいことですからね。ついにアニメ化まで来ました。アニメはもうスタートから最後まで全部オリジナルですね。めちゃくちゃ批判来そうですけど、応援します。1億ゲット。ゴムゴムのピストルで4分ぐらい腕が伸び続けて尺を稼ぎます。最終射大賞。ノミネートされました。じゃあパソコンもレベルアップ。最新型のパソコン。次回で最終回。お、最終回手前1位。アニメ化交渉3000までできるんですね。第5巻発売されました。5巻出たのは初めてですね。漫画の続きはアニメでやってもらおう。お、最終話で画力1000超えました。初の1000超え。関係値マックス。親密度マックス。ドラゴンピースはその後、340万部、増設され、2000万冊超えました。アシスタント候補、青山丸園。ゴミですね。履歴書途中で読むのやめました。さあ、知識も満タンになったんで、ガンガン書いていきましょう。あ、海賊の人気はなんか最高になってんすけど。なんこれ。まだやってないのが猫耳。青春国王忍者。猫耳といえばなんだ?学園か?いや違う。西部劇、日本、未来、異世界。猫耳大自然でいきますか。感動漫画。59作品目、獣ブラザーズ。これはなぜか人気が出るはず。
大阪いてこましブラザーズとちょっとブラザーがちょっと被ってしまった。ブラザーちょっと使いがちなんですよ。猫耳、これはサラリーマン尊敬ですね。大自然、これは大学男尊敬。相性はいいんじゃないですか。なかなかいい組み合わせ。数値はでもそんなにか。これじゃちょっとトップは取れない。戦場原始時代、あ、現代何これ。最高なんですけど人気が。じゃあこの最高の現代取ります。これと合うやつなんかありますかね。現代と、まあ何でも合いそうですよね。現代といえば何か考えろ。現代の青春とかどうですかね。現代の青春漫画に挑戦。60作品目、対一妻専用兵器アゴス。ちょっとまだタイトルしか決まってないんで、書いてみないとどういう漫画になるか分かりません。まあ、間違いなく感動の青春漫画にはなるでしょう。知識を全部ぶち込んでいきます。青春、これは中高女子向け。現代、これは大学女子向け。どうだこの組み合わせは。普通か？あ、なかなかいい組み合わせ。いや、これ数値めちゃくちゃいいですね。構成新曲836。画力もまあまあありますね。最終者もう一回連載しておきたいですよね。最終者大賞取れますかね。あ、取った。快楽をビンタ黒糖。マジか。この取ったんだったら次の出版社行こうぜ。9000万ゲット。トロフィーマークつきました。コンプリートしましたね。じゃ次のオポチュニティ社行きます。雑誌、未来チンパン Z。チンパンジーによるチンパンジーのための雑誌。政界、財界などにファンが多い。漫画持っていこう。ちょっと新人賞取りたいんで、結構いいやつを最初に送ります。魔王幸子の圧迫面接、これで取れるかな？これ送ろう。頼む。新人賞くれ。担当者来ました。思いっきり猿ですね。この度は未来チンパン Z に投稿ありがとうございます。まあ、アシスタントにも猿いますからね。佳作を受賞か。うん。新人賞取れず。ちょっとオポチュニティ社で成長していきましょう。ここなら、1億冊、いけんじゃないですか、そのうち。快楽王先生、次回は中年男性がハマってしまうストーリー漫画を書いてみませんか。もう書いてます。ただ知識はちょっと全然ないので、知識貯めよう。まだこの賭博士爆死録、ケンジ。賭博士シリーズ残ってるんで、渡していきます。最悪の作品。編集部で検討したんですが、この原稿は面白くないということで、マジか。不作用になりました。私は面白いと思ったんですけど。正直に言え。お前も面白く感じなかったんだろう。実力はあると思うので、次のキャラに期待します。ボツですので、原稿ではありません。賭博士爆死録、ケンジ。ダメでしたね。個性罰。やはり面白い作品を書かねば、取り合ってもらえないか。忍者日本、バトル漫画。いや、王道漫画。これでいきます。圧倒的忍者漫画、ハルト。落ちこぼれの忍者、ハルトが、実は最強の忍者の息子だということが分かり、どんどん強くなっていくという漫画ですね。480に投入。なかなかいい組み合わせ。これで覇権を取れるぞ。ハルトめっちゃいい。画力新記録1124。で、キャラクターも831。絵の出来は最高峰。読み切りの依頼が来なくなった。あ、4週連続で読み切り掲載。今度はちゃんと面白い漫画渡します。62作品目。国王と古代。いやー、古代微妙だな。古刀言っておきますか。古刀の王。62作品目。西コカ・コーラ島の伝説。西コカ・コーラ島の歴史について書いていきます。読み切り、もう一作品書けますな。格闘漫画いきますか。古代の格闘漫画。63作品目。半間万次郎。半間裕次郎の祖先ですね。 100m を3秒で走り、目力で岩を粉々にします。なかなかいい組み合わせ。いやでもちょっと微妙ですね。全部400台か。じゃあ読み切りは何を渡せばいいか。獣ブラザーズ渡します。まあまあ面白かったです。
総合評価資格。ギリギリでしたね。64作品目、スパイ、西部劇、僕のスパイハイスクール。スパイ学校に通う物語ですね。まあありがちな話です。じゃあ次は連載ということで、今回はこの辺で終わっていこうと思います。お疲れ様でした。